はい、どうも皆さん、こんにちは。とまチャンネルのとまです。このチャンネルでは、現役エンジニアのとまが、電気電子工学に関連する技術解説を行います。学校で学ぶあんなことやこんなことが、社会でどう生きるのか知ってもらうきっかけとなれば幸いです。ご興味のある方は、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。はい、本日のテーマです。ナノ VNA でインピーダンスマッチング。この動画を見ると、ナノ VNA を用いたアマチュア無線機などのアンテナのインピーダンスマッチングの手順が簡単に理解できます。これがナノ VNA でインピーダンスマッチングがこのようなイメージです。インピーダンスマッチングができると何が嬉しいのというと、インピーダンスマッチングによってロスが少なくなるので、アマチュア無線通信では通信距離を伸ばすことができます。このようなイメージですね。それでは解説していきます。インピーダンスマッチング練習問題3というところで、こちらが基盤となっています。これを、測定器ナノ VNA で伝送線路のインピーダンスを測定したとしましょう。その結果がインピーダンス Z0、100-J0 と仮定します。スミスチャート上ではこのようになります。これに対して2つの素子、抵抗、インダクター、キャパシターのいずれかを用いて周波数 100MHz でインピーダンスマッチングを取ってみましょうということになります。わからないですよね。まずはヒントとしてリミッタンスチャートを用いてインピーダンスマッチングをしていきたいと思います。インピーダンスマッチングの手順についてです。まずは先ほどの基盤に対してインピーダンス測定を行います。測定する測定器としてはこのベクトルネットワークアナライザーというのを使います。今回はこのナノ VNA を用いてインピーダンス測定を行っていきます。次に、このシミュレーション、理論計算を行います。そのようなツールでは、スミスチャートとかクイックスミスといったようなツールがありますが、今回はこのクイックスミスを用いてシミュレーションを行いたいと思います。シミュレーションを行った後は、このハンダ付け、実際にインピーダンスマッチングに使うコンデンサーとかインダクターの乗数が決まるので、それを実装してみます。その実装が終わったら、また再度インピーダンス測定を行って、スミスチャート上でこの中心に来ているかを確かめます。これをずっと繰り返すことによって、インピーダンスマッチングを行うことができます。まずはこのインピーダンス測定について見ていきましょう。次にシミュレーション、理論計算について見ていきましょう。インピーダンスマッチング方法1ということで、インピーダンスマッチングの方法について解説していきます。先ほどの測定でインピーダンス Z0 は100プラス J0 でした。それを正規化するとどのようになるかというと、インピーダンスマッチングに対して基準インピーダンス50オームで割ればいいんでしたね。そうすると、正規化インピーダンスはこのような値になります。そうするとスミスチャート上ではここに来ることになります。次にこのスミスチャート上でここにいる点から中心にある 1.0 というところに持ってくるとインピーダンスマッチングができるということになります。まず方法1としてはアドミッタンスチャート。この青いところですね。ここを用いて
下側に移動させてあげて、スミスチャートとの交点のところまで移動させます。そしたら、このスミスチャートの交点からこっちが上にグググッと持ってくると、イミッタンスチャート上の中心に来るので、インピーダンスマッチングができるということになります。具体的にどのような乗数を入れればいいかというと、まず下側に持ってくるのに、この乗数。そして中心に持ってくるのに、この乗数を用いるとできるということがわかります。次にインピーダンスマッチングの方法について見ていきましょう。先ほどと同様に100プラス J0 正規化するとこの値になります。同じですね、先ほどと。で、次に先ほどと何が違うのかというと、インピダンスのマッチングの移動方法が異なります。この中心アドミッタンスとスミスチャートを移動することに変わりはありません。まず最初アドミッタンスチャートを先ほどは下から回していきました。今回は上側から回してあげて、スミスチャート上の交点を見つけます。そしたらこの交点から 1.0 の中心に向かって下げてくればインピーダンスマッチングができるということになります。乗数としてどのようなものが必要かというと、まず最初にこれアドミッタンスのインダクター。次にインピーダンスのコンデンサーキャパシタを接続することで中心に来ることがわかると思います。それでは理論が分かったら実際にシミュレーションを用いて見てみましょう。はい、こちらの画面がクイックスミスとなります。クイックスミスの使い方ですけど、アドミッタンスチャートが表示されていないので、このアドミッタンスサークルズというのを押します。そうするとアドミッタンスチャートが表示されるようになり、これでイミッタンスチャートという風になります。で、周波数は 100MHz でマッチングするというのが課題なので、周波数を 100MHz に設定します。ZIN のインピーダンスは100プラス J0 でしたので、ここの値を100にします。そうすると、スミスチャート上でここに来ることがわかります。さあ、それではマッチングを取ってみましょう。まずは、並列に入れてみましょう。まず、この Q というのは無視してもらって、キャパシタンスは1ピコになってます。これで OK を押していきましょう。そうするとちょっと下側に動きましたね。これをインクリメントしてって、スミスチャート上の交点のところまで持ってくることになるので、こちらの交点はどこになるのかというと、ここになることがわかります。それではちょっとインクリメントしてみましょう。はい、ここまでやってきました。乗数としては16ピコになります。そしたら次に、この上側に行くのに、直列にインダクターを挿入します。こちらも同様に Q は無視していただいて、インダクタンス1ナノヘンリーを入れます。変わってないですね。そしたらこの値を大きくしていくと、上側に徐々に移動していくことがわかるかと思います。で、中心になるためには、中心に来る値としては、だいたい80ナノヘンリーであることがわかります。これで方法1のインピーダンスマッチングは終わりです。そしたらこれを削除して、方法2について見ていきましょう。方法2は、インダクターが並列に来ます。ちょっとここに吹っ飛んじゃいましたんで、同じようにして、インダクター値を上げていきます。で、今、アドミッタンスチャート上のところをぐるぐる回っていることがわかります。で、こちらも同様にスミスチャートとの交点、ここですね。を、スミスチャート上の交点まで移動していきます。
そうすると158ナノヘンリーであることがわかります。そしたら今度は直列にキャパシタを入れることで、ここからここまで持っていきましょう。これ値が吹っ飛んじゃってるので C を大きくしていくと中心に移動していることがわかります。その値は約32ピコファラットというふうになります。はい。そしたら次はハンダ付けについて見ていきましょう。はい。本日のまとめです。インピーダンスマッチングの手順についておさらいしていきましょう。まず最初にこちらの基板に対して、このベクトルネットワークアナライザを使ってインピーダンスの測定を行います。そしたら次に、シミュレーションですね。こちらはスミスというソフトだったり、クイックスミスを用いて、どのような乗数をつけるとこの中心に来るのかをシミュレーションします。そしたら次にその乗数にのっとって部品を基板に実装して、また再度インピーダンスの測定をして中心にしているかというのが手順となります。これで皆さんもインピーダンスマッチングのスキルが身につきました。本日の解説は以上になります。この動画が良ければいいねとチャンネル登録をお願いします。わからないことがあれば YouTube のコメント欄を通じて気軽に聞いてね。それではまた一緒に勉強していきましょう。またねー。